今回の文章はすべて詳細欄に記載しております。なぜ選挙に不正があったと思う人族が生まれるのか？ポイント、競争で勝つことが個人の生存権を高める。生物は競争で勝つことで、餌場を確保したり、敵対勢力を追いやったりできるので、競争に勝つというのは生物が遺伝子で備わっている生存本能です。なので、多数の人族は競争に負けた場合、不快になるという状態異常が付与されます。よって多数の人族は本能的に勝つことを強いられているとも言えます。次に、一部、もしくは多数の人族はコストをかけて取り組んだり投資したものが浪費である。という事実を受け入れたくないという心理的な特徴があります。このような心理的ストレスを、アメリカのドナルド・トランプ氏が、選挙に不正があった。だから負けたんだといった手法を開発することで、ドナルド・トランプ氏や共和党に票を入れたり、応援、献身的なサポートをしていた人族の、現実を湾曲し、現実は異極空間へと誘うことができます。これはトランプ氏が開発した非常に稀有なシステムです。これによって、一部、もしくは多数の人族はコストをかけて取り組んだり投資したものが浪費であるという客観的事実をねじ曲げ、実は自分たちが勝っているのだ、自分たちは勝っている側かっこ既得権なんだと違う世界線を生きることになります。分断が生まれました。一部の、客観性を重視する人族にとって、このようなファンタジーの世界に閉じこもってしまった一部、もしくは多数の人族は、科学的、合理的ではないので理解できません。分断が生まれました。ポイント、一部、もしくは多数の人族の思い込み括弧信仰心の強さ。アメリカの終身刑を言い渡された凶悪犯がドキュメンタリー映像で、ほとんどの囚人が自分は犯人じゃない、真犯人がいる、俺は真犯人を見たというシーンがありました。もちろん、生存戦略としてこのような表現をする凶悪犯の数も否定しませんが、日本の終身刑を言い渡された囚人も、自分はやっていない、毒物を入れた黒い影を見たんだといった表現をずっと繰り返すことによって、その人物は、本当に殺人を犯していたとしても、自分は犯していないと強く思い込むことで、存在しない真犯人を生み出すことができます。これが、一部、もしくは多数のホモサピエンスが有している信仰心かっこ思い込みの強さがなせる振る舞いです。この特性は、選挙に不正があった。だから俺たちは負けたんだと思い込んでいるトランプ支持者にも適用されます。彼らはこれを信仰しなければ、自分が競争で負けた側だという客観的事実を受け入れなければなりません。それは、献身的にトランプをサポートしてきた人族にとっては、お前がかけた労働コストはただの浪費だったんだよ。ご苦労さん。ということになり、自分の人格や投資した今までの思いや労働カッコプライスレスを否定することになり得ます。客観的に俯瞰すると、努力やかけたコストが報われないなんてことは、歴史や偉人の人生録を読み込み分析すれば自明の理です。例えばゴッホは、才能があったが、その作品が売れる時代に生まれなかったので、生涯極貧で死にました。彼に足りなかったのは運なのです。例えばツイッターのような SNS は腐るほど存在します。しかしなぜツイッターが最強 SNS の一つになれたのかというと最終的には運です。もちろん、それらに努力や工夫の要素がないということはありません。例えば SNS が流行する前に SNS というサービスを仕込んでおかなければなりません。言い換えると、スポットライトが当たる可能性の高い場所にあらかじめ向かって、スポットライトが当たる準備をしなければならないのです。しかしそういった場所にはすでに様々な競合他社が出待ちをしており、スポットライトが当たりそうな場所に多数存在する競合 SNS サービスの中からスポットを浴びなければなりません。これが結局最後は運、という意味です。スポットライトが当たらなかった Twitter 以外の SNS は今までの努力やコストは全部無駄です。トローです。あとは爆発飛散するだけです。コストをかけることと成功する確率はイコールの関係ではないのです。しかし選挙に不正があったから負けたを信仰してさえすれば、コストをかけることイコール成功する確率の方程式が成立します。ならば、この思い込みをしない合理的な理由が見つからない、ということになります。一つの論理矛盾を覆い隠すために、別の論理矛盾を信仰することでカバーするという行いです。論理的、合理的に考えれば矛盾だらけなのですが、一部、もしくは多数の人族は論理的でも、合理的でもありません。それらの振る舞いや行動は、既得権になれるか？といった保身と、快、不快、によって決定されます。これは虫さんだってお猿さんだってほとんどの生物はそうやって今まで生存してきたのです。生物の遺伝子に刻まれたルールです。論理的、合理的に考える人族の存在自体が少数であり異常なのです。なので、ジョー・バイデン氏が、選挙に負けたら不正があったと言い、選挙に勝つまでそういった振る舞いをするのはおかしいといったことは、合理的に考えればその通りなのですが、生物の価値観は勝つまで不正があったと言い張る。自分は負けていない、なぜならかっこ湾曲した現実では不正に溢れていて、不正があった証拠は枚挙にいとまがない。俺たちは正しい。なぜならそのように思い込むこと、振る舞うことが最もそれらの人族の生存権を高めるからです。信仰心って怖いなぁ、とズマリストコ。